お前たちが俺をここまで支えて最後にこうしてお前たちを抱きしめたのはいつのことだったか。あっという間にこの腕には収まりきらなくなってしまったな。トルノさん、父。全部聞こえていたぞ。お前たちが俺をここまで支えてくれていたんだな。お前たちが俺に機会を与えてくれたんだ。またお前たちを抱きしめられる機会を。だから大丈夫、もう大丈夫だ。